やりたいことのためにやっぱりお金って 95% は必要になってくる方が多いので、そこの資金をどう作っていくかっていうのがあるんです。皆さんこんにちは。今日はですね、賢いお金の勉強会ということで、ぜひ皆さんお金のお勉強をしてください。で、僕もですね、武田さんと出会ったのが数ヶ月前なんではあるんですけども、まあ、いろんな話をしながら、なんとですね、僕ももう兄さんをはじめ我が家まで数百万が動きました。それぐらいやっぱり説得力もありますし、ぜひね、一緒に勉強していきたいと思いますので、よろしくお願いします。ファイナンシャルプランナーの武田と申します。皆様よろしくお願いいたします。皆さんが人生を振り返った時に話聞けて、あの時良かったなっていうちょっと分岐点になればなと思いながらお話しさせていただいてるんで、私が実際やって良かったこととか失敗しちゃったことっていうのも含めてお話しさせていただこうと思いますので、よろしくお願いいたします。お願いします。そもそもファイナンシャルプランナーって皆さん知ってます？どういうものかっていうのをちょっとね。はい、ファイナンシャルプランナーのもうね、知られてる方多いと思うんですけど、まあいろいろ金融機関に属して、例えば不動産とか銀行の方、あと保険とか、まあそういうところに属している方皆さん持ってらっしゃると思います。で、ファイナンシャルプランナーの資格を持ってても何がっていう話なんですけど、私が一番大事にしているのは、今日もこの後皆さんのやりたいこととかっていうのをね、聞いていきますけれども、そのやりたいことがちゃんと実現するかどうかっていうのが一番重要です。それをモットーに私やらせていただいてます。皆さんに必ず聞くのが、皆さんにとって夢って何ですかっていうのをちょっと聞くんですよ。これ夢ですか？大きいですね。そう、はい、ちょっとね、さっきも水木さんとか笹井さんとか柳井さんとかに聞いたんですけど、夢って言われるとどうですか？もう叶えられている方なんですよ。私にとってサッカーのプロの選手ってやっぱり夢だったですし、叶えてるんですけど、小学校の時のね、夢だからね、うん、今じゃあ20代後半、はい、40代、はい、50代、僕もだってまとまらないですもん、夢って言われても。なんかサッチ一番若いんだ。そうですよね。なんか夢あるんですか？もちろん。そうですね、夢っぽくはないんですけど、僕も監督をやりたいので、まあ今社会人の監督とかやってるんですけど、 J の監督をやるっていうのがまあ夢、まあ叶える予定のものです。はい、それぐらいに思ってますけど。ありがとうございます。これ夢っていうと、皆さんやっぱり8割方の方はうんっていう、叶わないとかうんなんです。ただこっちなんですよね。今ね、永井さんもおっしゃったんですけど、やりたいことっていうと、ほとんどの方はやっぱり何かやりたいとか、どこかに行きたいとか、永井さんでやりたいことが J リーグの監督。そうですね、やりたいことが J の監督になること。なので、まあ、S 級を取って、取らないとできないので、まあ、S 級の準備をしたりとかっていうところですよね。はいはい、ちなみにいくらぐらい S 級の監督、S 級ライセンス取るのに、まあ、多分もうこれからは海外研修とかも多分行けるようになるのであれなんですけど、300万かかるんですよ。やりたいことのためにやっぱりお金って 95% は必要になってくる方が多いので、はい、そこの資金をどう作っていくかっていうのがあるんです。もう一つだけ、バケットリストって皆さん聞いたことあります？この死ぬまでに叶えたいことっていうのがあって、これ私実際実践してます。なんでこれを実践し始めたかっていうと、私の母が3年前に大腸がんになって、そこから父が会社を経営してたんですけど、小学校の時に会社を潰してしまったから、やっぱり家計的に厳しかったんです。その中で、まあ、母が教師をやっていたんですけども、借金を返すのが大変だったり、その中でサッカーだけやらせてもらえたんで、だから親孝行したいっていうのはすごくあって、そのためにサッカーのプロになりたかったり、親孝行したいっていうので、うちの母も海外に行ったことがなくて、実際にこのバケットリスト、今76なんですけど、3年前から、ちゃんと、母がやりたいこと全部叶えるっていうのを宣言して。お母さんの考えで？はい。母に書いてもらってて、一個一個今叶えてるっていうのがあって、で、よくよく考えるとこれ、母がやりたいこと、実は自分もやりたいことなんですよ。今、結婚してから17年なんですけど、娘が5歳でいて、体外受精で4年ぐらいかかってできて、本当に大切なんですけど、母と一緒にこう生活したら、父がちょっと介護状態だったりとかいろいろあって。なんでこれをすごい考えてから、これ1年に何個やっていかないか叶えられないかとか、あと金額どのぐらいかかるかっていうのをやっていくと叶えやすいというか、いつもこの夢とかやりたいことっていうのを
このゴールに置き換えます。皆さんがやりたいことをまずは、例えばまあ水内さんだとお子さん3人もいらっしゃるんで、だからもういくらかかるかっていうのは大体わかるんですけど、それは毎月ね何をやらなきゃいけないかっていうのもわかりますし、その明確な計画だとすると、ゴールとした場合には必ず叶う。例えば車の運転で行ったことないとこっていうとナビとか使ったらいけるじゃないですか。だから人生も全く一緒ってことを気づきました。だけどそれってこのやるかやらないかなんですよ。行動するかしないかで叶えられるかっていうのは本当に自分が今実践しているので、あの永井さんのその S 級ライセンスっていうのも自分なんか一緒にあのそこの部分でお役に立てれば、二人三脚で300万かけようって返してもらって、それはまず二人さんに用意してもらって一つのやり方ですよね。どこからこう借り入れするか、投資みたいなね、後で返してよみたいな。なのでそこちょっと一緒に考えていければなと思います。